ちゃガスパです。前回の動画の終わり方、あれはダメよね。急遽終わりにしたのはガスパを映しているこのカメラのストレージが満杯になったからです。てなわけでまた続きからやっていこうか。いきなりボス戦だからね。はい。結構待つのね。オッケー。はい。第2ラウンド行こうぜ。ゆっくりと行こうじゃん。お願いします。貴様、調子に乗るのもそこまでだ。あ、ここから？あ、第2ラウンドね、これね。よっしゃ、オッケー。ちょっと待って。一回セーブさせてくれ。ここで、あの収録できてなかったら俺多分心臓死ぬ。あ、来て、はい、はい、はい。俺様を誰だと思っている。俺様はアース神族の番人、ラグナロクの到来を示す者。そうだな、変な中。映画のトールで見たもん、お前、黒人だったやつ。あ、ほら、オッケー。よっしゃ。あの出来損ないの雑誌を見つけ出して、奴の顔を叩きのめしてやる。おお、いやもう、はい、この戦いから生きて帰れる一人だけ。死ぬのは、やったのか。よいしょ、回復させて、サンキュー。この俺様を後継にしてくれたな。あ、ここで終わろう。はい、オッケー。よいしょ、はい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 、貴様には、はい、そしてこれ、はい、ドーン、なんで爆破ダーン。うっそー、てめえ、おい、おい、おい、お前さん、やめるんじゃ。お前さんの望む姿はそんなものではなかろう。怪物め、締め殺した。クレイトス、これではただ運命に抗っとるつもりが翻弄されとるのかもな。やってもた、ヘイムダル。残忍、尊大な外道、手強い敵、ヘイムダルはこれら全てに当てはまる存在。その天性の直感を思いがけず、ビフレストを使いこなす能力も無視できるものだった。奴との戦いに幕を引くはずだったあの一撃を放った際、私は奴が敗れたのだ、殺すには値しないと語りかける己の声に耳を傾けた。だがヘイムダルは私の哀れみを感じ取り、自尊心を傷つけられたのだろう。自尊心を前に奴は私の悲惨を受け入れられず、結果私は奴の命を奪った。私が選んだ道ではないが、それでもなお私は満足感を覚えていた。果たして私は呪いが間違っていたと証明したのだろうか、それとも予言が正しかったと証明してしまったのだろうか。いやーにしてもちょっと手強い敵でしたね。テイク2だったけど、うーわー、なんか手に入ったし、うーわー、めっちゃ回復するわ。そうだ、俺合流しようとしてたんだ。俺がやってもた。いやもうようわからんけど、とりあえずいろんな武器が手に入った。装備してみようか。レリックね。時空を歪めてレルムシフトを発生させる。時間コントロールもすんの。丸、これ、これ時間コントロールだ。でこの時の攻撃力が上がってんのね、今俺。うーわ、すげえ。時間コントロールしだしたらもういよいよだぜ。ボスボス倒せるんちゃう？どうした？手を貸して。あ、お前らか。救出はうまくいっとるようじゃな。はい、来た。うわ、お前。ラクで攻撃するのよ。なんやねんだから。待って、よし。よし。てめえ、おら。お、いいね、かっこいいね、構えてる感じ。親衛隊って感じ。いいよ、ご苦労。さあ、行こう。担ごう。担ぐ？僕なら自分で。
無理だ。おい、ほら、痛い。お、俺が担いでるってことは戦わないよ、これ。走ります。敵のお出ましたよ。うわうわうわ。戦うんや。全然平気だ。いやいや、おい。異変だ。冗談だろ。いいね、いいね、いいね。おお、強い。なんだよ。よいしょ。なかなかやるね。どうも、僕はアトロウス。気分は？まったく、最悪だ。捕まってて。よいしょ。頑張れ、お前。あ、いいね。よっしゃ。もうすぐ着くんだろ。右から来るわ。おお、止まるな。川はすぐここが。助かって。白鳥だ。かっけえ、リヴァイアさん。戻し方がね。船はどこだ。川に投げ入れろ。急いで。川に投げる。すぐに追っ手が来るわ。すごい。そうか、スキーズブラスニューか。何それ。フリーの船じゃな。あー、へー。敵が来る前に行こう。助かって。これってまずいよね。使われ。落ちない。そんな怖い顔しないで。落ちたりしないよ。飛んでる。ねえ、飛んでるよ。飛ぶのは知ってたけどさ。敵が来たぞ。いかんもんじゃな。誰か手を貸して。動きが早すぎる。危ない。これじゃ当たらないよ。後ろだ。どういうフレンド、どういうフレンド、どういうシャープリサルの。エグベルテ、あんたらどういうふうに。何するの、お前。ドーム、ブンドテンベル。ベルグル、よせ。バナヘイムに栄光あれ。いや、なんで。助かったけど。なぜそうなった。あいつも困ってる。
でこうなったみたいな顔してる。バカ者め、あのビルゲルがこんなところで終わるはずないだろう。あれで生きていると、まさか今頃爪の泥を獣の羽でかき出してるとこだろうね。見てなって、あいつは生きてるさ。あと少しよユングビー、もう少しだけ辛抱して。そうするより他なさそうだな。布とネットを用意してちょうだい。それと姉つけばねですね。傷の手当てなら私だって慣れっこです。ほら心配しなくたって、留守の間に持ち物拝借したりなんてしてないですよ。あおいルンダ、痛いだ。八つ当たりしないで。歌扱いしたのは私じゃないでしょ。悪気はないよ。フライヤー、ルンダじゃなくて君が手当てしてくれると嬉しいんだけどな。じっとして。応急処置が済んだらシンドリの家で薬草をつけてあげるわ。この地は守り通してみせます。我ら4人でバナヘイムは安泰ね。それじゃシンドリの家で宴といくか。船をいいんだ、あげるよ。え、くれんの。いいから。折り紙みたい。太陽を浴びて空を駆け巡るといい。きっと役に立つさ。君らの健闘を祈ってるよ。やった、もらった船。船をくれたの。うん、よかったね。な、殺すしかなかった。必要なことだった。予言は関係ない。予言の魔獣達成。予言によればラグナロクの到来を告げるのはギャラルホルンじゃと。オーディンの書庫で読んだよ。それによると。待て、その話は後だ。はい、ただいま。お前の約束じゃ、お前自身だよ。結構くどいてる。お前は最高だ。おお。そうだと言ってやってくれ。おう、戻ったか。我らが英雄諸君よ。くつろぐなお前。もういい。もういいよお前らも。こっち来い。お前しかねえだろ。おい、まさかそれは。こいつは驚いたな。一体どんな手を使ってヘイムダルを殺したんだい。力ずく。あの槍がありゃ誰だってイチコロだ。じゃあパーッとみんなでお祝いと行こうじゃねえか。飲むぞ。本当か、ヘイムダルが死んだ。信じられん。後戻りはできん。和平はアース神族の安全と引き換えだったのだろう。申し出は断った。なぜ無下にした。ありえん。ありえない。あの男が約束を守ることの方がありえないわ。今有利なのは私たち。今こそオーディンを倒すのよ。ダメだ。君らはまるで分かっていない。今頃奴は復讐で頭がいっぱいだ。そんなことはないよ。仮面がある。オーディンの真の狙いは仮面に秘められた知識なんだ。僕がアースガルズに戻れば。なんだと。戻る正気か。聞いて、欠片をすべて見つけて仮面を目覚めさせることができれば進むべき道がわかる。でもすぐに行かないと。何があったか知られる前に。アトレウス、これ以上お前を危険にさらす気はない。
ここにいても危険に変わりはない。みなそうだ。僕たちが何をしようと危険は避けられない。でもオーディンは僕を必要としてる。きっと平気だよ。ねえ、戦術的に見て間違ってる？賛成はできんが、それが得策じゃろう。奴の注意をそらせば時間を稼げる。それに敵の懐も探れるだろうな。でも本当に無限の知識の源が存在するならオーディンに渡してはダメよ。うん、奴が望みを叶えたら僕は用済みになる。分かってるよ。うまくやる。父上、僕を信じて。約束を忘れるな。父上もね。なんであいつら。大丈夫なんでしょうね。やれるだけやってみる。こっからとりあえず。どうやってあいつを殺したんだ。正しくはわしらじゃ。どれ、ここは一つわしが語って死んぜよ。語っといて。おっと、こっからアトレス編。仮面を解き放て開始。よし、とっとと進もうか。ミズガルズでフギンを探す。アトレウス、待って。どうした？アースガルズに戻るならこれを。何？土？鍵を出して。もしまずいことに巻き込まれたらこれを振り下ろしてウェアギと唱えて。一回こっきりです。ウェアギ使わずに済めばいいけど。ですね。行くか。よっしゃ、孤独な一人旅スタートや。一人がやっぱいいよ。おお、おかえり。元気？あなたの狼？おお、脅かさないでよ。ああ、邪魔しちゃった？取り込み中なら私は。いいんだ、ごめん。フェンリルだよ。うん、大丈夫、フェン。この子は栄光。ナイフの中にいた子ね。え？魂の居場所が見つかってよかった。そうだね。ここにいるってよくわかったね。ロッキー、僕の玉璽だ。どこに行くつもりなの？アースガルズに戻る。あいつを利用してやるんだ。ねえ聞いて、最後までやり遂げればきっと全てわかるはず。父上の救い方もラグナロクの止め方も。それにうまくいけば巨人も復活する。志は立派だわ、本当にね。でも相手はあのオーディンよ。僕を信じてるだろ？もちろん信じているわ。ただあなたにはあなたが心から望む物語を紡いでほしいの。ねえ、フェンのこと頼める？戻るまで。ええ、任せて。ほら、いい子ね。気をつけて。
ロキ。まさかのアングルボスだった。大丈夫、死ぬな。あんな火の上にいた。よし、仮面探しを手伝いつつオーディンが答えを得るのを阻止するっと、うん、楽勝。オーディンは書斎かな。ちょっと待って普通に俺この 家来るけど。オッケー、ある程度成長も促しつつ書斎へ向かおう。わお、まずい。あいつらに会わない方がいい。うろたえるな、力にしろ。うろたえるなって赤くんだ。ヘイムダルが死んだ。それについて知っていることはないかな。あいつはみんなに嫌われてた。確かにな。だが何か気になるようなことはなかったか。何かって、あいつはスルーズを痛めつけたんだよ。誰かに知られて仕返しされたとか。わしの息子が関与しているというのか。わからないよ、そこまでは。ならばよい。お前が関わっているとは思っとらん。よくぞ戻った。何を間違えたか分かったんだ。言葉を誤解してた。ほほう。最初は冷たい息吹だと思ったけど、正しくは原始の息吹だった。ならば違う場所だ。心当たりがある。ロキ、でかしたぞ。さあ、仮面と剣と鳥と共にトールを探せ。ニブルヘイムへ行くのだ。元気だった。剣を取り戻したぞ。スルーズ、あのさ、実は君のお父さんと一緒にニブルヘイムへ行くんだけど、でもどこにも見当たらないんだ。どこかいそうな場所に心当たりない？おじい様のとこには。いや、だったらきっとあそこだね。ついてきて。あのさ、ヘイムダルのことを話したかったんだ。ここではやめて。また後で話そう。おお、お綺麗。何やこのクジャクみたいな。君のお母さんにバルキュリアになる夢を理解してもらえるよう手伝うって言ったよね、うん、それでその本気だって示したくて。話したの？よく殺されなかったね。まだだけど話すよ、戻ってきたらね。じゃあ後でたっぷり母様を怒らせて。ありがとうロキ。すげえね、ビオレ。武器は禁じられてるの、預けて。あ、そうなの。せっかく強化したのに。こっちだよ。うわ、バーじゃん。うわ、きつ。いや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 、怖い怖い怖い。さっさと武器置いて。え、剣は大丈夫？あそこにいたか。探してみて。ここにいるはず。あ、びっくりした。抱きついたのと。え？え、ちょっとすいません。触りすぎだよ、ベタベタ。それがやろ。おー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 おお。もう酔っ払ってるわ、あいつ。出来上がってる。みんな同じ。髪型も体型も。あ、いた、お父さん。トール。普通に居酒屋にいるんだな、神様。今は都合悪そうだし。僕もせかすつもりは全然ないよ。でもさ、その
やっぱりここにいたんだね。こんなところに一体何しに来たんだ。小僧、なぜ娘を連れてきた。何してるの。息抜きだ。急かしてないって言ったけど、やっぱり撤回。もう行かないと、だろ。ほら、主審を待たせるわけには。黙らんか。父様、もう行かないと。父様、お願いやめて。今さらもう遅いわ。よく聞くがいい。雷神トールの得意技といえば、巨人殺しと酒のガブ飲みじゃ。文句がある奴は出てこい。ミョルニルをその顔面にお見舞いしてくれるわ。見てられない。しっかりしてよ。はいはい。トール、うん。フギンが外で待ってる。頼むよ、僕らと。おい、いいか、黙れと言ったろ。おいって言うな。うわ。え、違う、僕は。そうじゃないよ、本当だって。今のはわざとじゃ。いい加減にしろ。どうぞ、これよ、待ってました。この通りまだ現役じゃ。何このシーン。戦うもそんで俺戦うじゃん。頼るな。戦うじゃ。助けて。クルーズ、武器を取り戻す。武器、痛い。ガードできる。あ、ガードできるわ。武器どこだ。少しは僕らに手を貸してよ。そしたら。めっちゃ酔っ払ってる。酔っ払ってるトール面白いね。わあ。危ない。おおおお、ミョルニル、ミョルニル。おおおお、酔っ払ってんのよ、ミョルニルも。はいはいはい、よいしょよいしょよいしょ。あ、来た、通る。全然効かねえだよ。すごい。おお、後ろばっか見てた、ごめんなお前。血まみれになったら。はい、倒した。うおなんでうちの剣とメロディー戦ってんの。あった。はい、押したらオーディン怒るだろ。変わんないでしょ。はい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 。 ここがすごいの。ここほら。おおおお、こっちの方が見てたいもん。どうでいた。よし、ああ、ごめん。超無視してた。
最悪。いや終わった。なれ狼。おお。こんなラテン系の音楽いらない。また繰り返す気？今すぐにそれを置いて。そっち持って連れて帰ろう。いいぞ、やれ。いける？情けないとこ見せたね。いや、別に気にしてないよ、今度。あ、俺が押して帰るんだ。ミョルニルは？ねえ、あっちが強いからってサボんないで。ミョルニルいいの？何今年、俺が普通にコントロールしてるけど。わお。明るっ。面白かったよ、このステージ。するぜ。ロキと一緒にニブルヘイムに行くの、主神の命でね。さっさと立って。わしに失望したんじゃろう。失望？いや、まさか。見事な戦いっぷりだったよ。約束を破るのに慣れすぎて、もうごめんすら言えなくなった。おじい様に邪険にされて苦しんでたのは知ってるよ。でもだからって、力になりたいの。母様と私は父様の味方。ここに入り浸ってたとしても、愛してるの分かってるでしょ。だけどもう心を入れ替えたと思ってたのに。ヘマしちまった。そう、ヘマをした。ねえ、水でも持ってこようか。わしなら平気だ。ウギンなんでケンとミョルニルと戦ってたの。さっさと済ませるぞ。こんなに早く帰りたい。トコシエの谷。仮面のかけらを探せ。いけるお前酔っ払ってるでしょ。いけるのかな、こっち。最後の仮面のかけらを探すのね、俺。わかったよ。